ネギ前です。それでは今回は、はい、こちら羅針盤で BL グッズを5点か6点買ってきたので、そちらを今から紹介していこうと思います。ちなみにこの羅針盤は大阪の日本橋のアニメイトの上にあるところで購入してきました。1、2、3、4、5、6点買ってきました。じゃあまずは漫画から紹介していきます。まずは1つ目こちらです。ラベルドタイトロープノットっていう作品です。これは10年前に告白して振った男の人に同級生の結婚パーティーで再会したっていうお話で、多分受け側が結構遊び人っぽい感じのあらすじになってます。絵も綺麗かったし、このあらすじもすごく気になったので購入してきました。はい、続いてこちらです。パーフェクトビュー、ちょっと表紙的に重そうな感じ、この男の子はヤンデレっぽくてなんとなく気になったので買ってきました。裏の帯のところ見ても絵が綺麗かったので楽しみにしてます。はい、次3冊目がこちらです。妄想スイッチ、妄想スイッチのド S 教師の放課後実験タイム、これもしかして続きものではないかな。貧乏学生の子と先生のお話で、先生っていうところに惹かれてすぐに買いました。先生もの大好きです。はい、次漫画最後ラストがこちらです。最大音量で、これはバンドかな、バンド関係のお話はあんまり好んで読んでなかったんですけど、気分ですごいハマってからバンドのお話もいいなと思って買ってきました。バンドですよね多分、だってベース持ってるもん。ハスキーボイスの彼の頃に惹かれて曲を書いていた、うん、バンドっぽいお話です。で、私もベースやってたので買ってきました。ベースやったから買ったってわけではなくて、バンドやから買いました。一見これ BL っぽくないんですけど、一応 BL のところに置かれてたので買いました。絵がすごく綺麗です。はい、じゃあ続いてあと2つなんですけど、 BL のドラマ CD を購入してきました。こちらです。10カウントの1と2、通常版です。10カウントのこの1の方が通常版で1940円で、こっちの2がね、同じ通常版なんですけど1080円でした。何の違いかはあまりまだ理解してないんですけど、3、4もあったんですけど、とりあえず今日は漫画も買ってて重たくなるしと思って2個買いました。10カウントはね、すごく良くて、この前最終話で終わって、来年に6巻かな、春に最終巻が発売してそれで終わるんですけど、それのドラマ CD です。今まで BL のドラマ CD って言ったら友達に借りてそれを聞いてたんですけど、そろそろ自分でも買いたいなと思って、自分で初めて買ったのがこちらです。10カウント。エスケープジャーニーと迷ったんですけど、エスケープジャーニー1がなくて、だからまずは10カウントを揃えようかなっていう感じです。はい、ということで今回私が羅針盤で購入してきたものは以上でございます。今回買ってきたものの中で気に入ったものがあれば、近いうちにまとめて BL のおすすめ本として紹介するかもしれないので、ぜひまた動画ご視聴お願いいたします。それでは今回もご視聴ありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。まいどー。